神戸さん、消費減税と所得減税って都議会議員の仕事でできるんですか？それ国の制度だから、東京都の議会ではできないけれども、ただ国に対して意見書を上げるっていうことはできるんですよ。各自治体の議会は、例えば小金井市議会が東京都議会やあるいは国に対して意見書を上げる。東京都議会は、政府に対してあるいは国会に対して意見書を出すということはできるんです。ただ、都議会の場合はこの意見書っていうのを出すときに全会一致じゃなきゃできないので、なかなか数少ないですね。小金井市議会の場合は多数決だからたくさんの意見書を東京都や国に出してるんですけど、そういう違いはありますが、そういう国の制度については直接変えることはできないけど意見を出すことはできると。